こんにちは、しめじです。1月5日の日記です。しめじさん、体調悪く、本日病院行ってきましたが、遅い時間になってしまったため、ちょっと詳しい検査ができず、明日、1月6日ですね、朝一の病院で来てくださいと、病院行ってきます。しめじ、頑張ります。ひとまず、しめじ、体調崩してるご報告でした。動画の感想や気になる猫のリクエスト、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは。